好きなご飯も食べ放題で、夜ご飯は何食べたいって言われてビビンバって言った。好きなの食べていいよって。そう、めちゃくちゃいいよね。で、昼ご飯なんだっけな、あ、昼ご飯なんかね、クッパだった。で、腫れ引いてきたねって言う人いるけど、全然引いてないからね。なんなら顔どんどんでかくなってるし、痛いんだけど、でもちょっとマシになったのが、今痛み止めを点滴で打ってるから、汗よりマシかな。前、日本は米が売ってないやつ、どういうこと？あ、オバナいらっしゃい。オバナ久しぶり。ツイートしてくれてたね。米不足？なんで？よかった、米うちに30キロある。うちに30キロある。そう、ねえねえ、私ツイート、100リツイート来てんだけど、すごくない？私の顔めちゃくちゃバズってんだけど、すっごいリフトで、あ、マヌキー、ナッキーありがとう、うん、100リツイートバズってますね。すごくない？でもさ、絶対私って怒んないし。絶対マヨって怒んないよね。歩いてても絶対バレないよね。6時からご飯ですね。暇なんだわ。ずっと映画見てた。違う、顔動かせないの、硬くって。顔硬くって動かせない。笑っても動かせないんだよ。いや、入院じゃなくて、だから、入院じゃない。今日朝来て、で朝からずっと点滴、抗生物質で、なんでかっていうと、まあ、早く腫れが引くのもあるんだけど、なんか私糸がいっぱい入ってたらしい、顔の中に。でそれで飛行機乗っちゃうと炎症する可能性があるから、いやなんか前に糸リフトしたやつがいっぱい入ってたの取ってくれたんだけど、そうで、それ取ってもらって、ですぐ飛行機帰っちゃうと炎症しちゃうかもしれないから、その異物が結構入ってたからって。だからちょっと明日も朝から晩まで点滴で、今日も夜まで点滴で、24日にシャンプーしてもらうから、そしたらさすがにお出かけしようかな。それまでは安心にする、そう、感染症にならないためにね。いやでもまあ別に自分の泊まってるホテルでも快適だから、え、めっちゃいいよマジで。あ、ポチケスはね、まだね、あるんだ。これでしょ。あ、これまだありますね。で、これは後ろがもっといっぱいあるね。これは多分ね、違うと思う。消毒液だと思う。消毒液だと思うよ。感覚ないからちょっと分かんないけど。ただ、目はもう開いて。
ちょっと空いたけどさ、あ、ひーちゃんからあ、ありがとう、ひどなさんの映画出たいですよ、楽しかった、ひどなさんありがとう、ひどなさん、ひしなさんもありがとう。目はね、まあ、別に目はいじってないから、あ、全体的にだからここが硬い、なんか口の中なんかなんか押し当てられてるから、なんかこの口の裏側も歯型がついてる、こうブスッとくっついてるから、うん、昨日より顎のライン出たよ、さあちゃん本当？わかんないわ、熱い、触ると顔が熱いです。え、でもさ、別にさ、昨日なんかまあちょっと目が開いただけで腫れてるよ、昨日より顔でかいよ、なんか口も変形してるし、なんかこうなってる、だってまだ腫れてるから、で飛行機取りました、28日に帰る、28日に抜死して、いや痒いよ、めっちゃ痒いし、耳の中もめっちゃ痒いけど書けないから、ホチキス取るのが26日と28日で、24日シャンプーだから、シャンプーしたらさすがに外お風呂入れるってことだもんね、もう。そしたらもう外出かけたりしようかな、お風呂入りたい、さっき忍法さんからさ電話来たんだけど知ってる？あー、あ、美味しそう、ハットハット、美味しそう、美味しそう、 Thank you、 オムレツ、あ、あー、 This is egg body、 これビビンバ、ビビンバ、あ、美味しそう、ソース、うん、あ、オッケーオッケー、 Thank you、 おいしそう、写真撮ろう、いただきますってなんて言うんだっけ、いやなんか多分私のことをなんかツイッターでバズったからか知らんけど、なんか有名人だと思われてるんじゃない、多分ね、何も言ってないよ、なんか私のツイッター探してさ、あ、チャルモがスミリナ、私のツイッター見つけて、この万抜してるの、マキさん、もっともっとうちを宣伝してくださいねとか言って、あ、はいとか言って、おいしそう、いやなんか忍法さんが電話来て、あの、まゆさん顔どうしたのとか言って、それって治んないの、治んのとか言って、はぁとか言って、え、その顔辛くないとかさ、しかもさ、ダウンタイム中にこいつやばいなって思って、で俺なんかもう配信やめるからって言われて、ああじゃあさよならって電話切っちゃった、そっか、なんか配信引退するらしいよ、あ、そうなんだ、じゃあさよならとか言って、いただきます、
これあれだな、見えないな、ちょっとどうしよう。え、不思議、なんか酸っぱいんだけど、このスープ、サンラータンとかじゃなくて。違う。え、とかさ、いつもさ、好きなの頼んでって言われて、本当にすごいよくしていただいちゃって申し訳ないんだけど、おいしい、うん、おいしい。なんかだし巻き卵みたいな味する。なんか昨日さ、動かしすぎちゃったらさ、暴れちゃって、そしたらさ、めちゃくちゃ腫れちゃって、あんまり手動かすと良くないんだよね。ああ、ビビンバ美味しそう。先生は今日が顔ピークって言ってた。今日から徐々にあの腫れがね、あの落ち着いていくって。で、あの縫い目も大成功バッチシって言ってた。ここ韓国ですね。引いてないで、だって昨日より顔でかくなってるもんだって、どう見ても。ねえ、てかさ、あのさ、みそママのとこのさ、豚さんがさ、子供生まれてたの、さっきずっと見てた。すごくない？配信気づいたら終わっちゃってたけど、まだ生まれるよね。うん、ね、すごいね、人間、あ、豚、動物って生命って。あの豚ちゃんたちも家族として迎え入れんのかな、うん、行かないとね、私またみそママのところに赤ちゃんに会いに。いっぱい食べた方が傷が治るから、いっぱい食べていっぱい寝る。ちょっとあんまり寝てない。一匹死んじゃったんだよね。うん、歯磨きできない、あの口が開かないしね。うん、おいしい。ビビンバ美味しい。
の人は私が有名人だと思ってる、日本の何だと思ってんだろう。私のツイッターのさ100リツイート見せてきて、これ負けとか言って、ああイエスとか言って、負けえ、そしてなんか急にさ、なんかさ、あの、あー嘘でしょ、まいちゃんの痛みで少しでも、ポーちゃんワンドリティックポーちゃん来た、痛みやむらく来た、ファンタナイスポッチャン、ありがとう。お金持ち、お金持ち、お金持ち、ありがとうございます。だからあの何これ、ちょっと遠くで見えないけど、これあのお菓子のなんか盛り合わせとかアイスティーと一緒に持ってきてくれて、あのお腹空いたらもうできますからとか言って、私甘いの食べれないんだけどさ、すごいあの待遇が、うん、いいですね。でもここはあの本当にちゃんとしてると思う。一日一人しか相手しないしね、手術もちゃんとしてんだと思うよ。おすすめですよ。私が日本帰ったらあの名前言うから待っててね。うん、美味しいけど、なんかスープがちょっと、なんかスープはちょっと酸っぱくて。日本だからね、私日本人だと思った人がいて、その人韓国人だったんだけどさ、めちゃくちゃ日本語上手な人がいて、大丈夫だよ、だからそういう言葉とか、いっぱい食べたら回復早くなるとかある。こっち傷ついてるよ。うん。食品じゃないせん。うん。タンパク質、ああなる、あだから卵いっぱいあるのか。そういうことね。タンパク質だから。てかなんか韓国ってなんか昨日さお弁当食べたの、セブンイレブンで買ったお弁当、その中のなんか辛いやつが、なんか辛いやつがさおかずでいっぱい入って3種類ぐらい入ってて、その中の1個が辛すぎちゃって食えないレベル、なんか韓国って辛いっていうさレベルがすごいよね。え、これ普通に食べれないよっていうレベルのがコンビニで売ってるの。髪の毛は多分縛っちゃダメだよ、1ヶ月ぐらい、うん、おすすめが正規配信時代機になったマキのせい、え？正規配信者？どういうこと？だいぶ可愛くなってきた、マジ？
いや、私初日が一番可愛かった気がするんだけど。うん。あ、いちありがとう。1日目はおかゆで、2日目からは普通に食べれるけど、もう口が開かないだけ。開かない。あ、ぽっちゃんありがとう。ちゃん、ご飯おいしいよ。今日が21で、明日が22か。あ、ノルツさん、石灰リフト、みんなも興味出てきた？石灰リフト、うん、怖い。逆に無理になった。いや、こんなにやばいと思わなかったってこと。うん、100万もらってもやりたくないよ。Thank you。だってさ、もしかしたらまゆさ、10歳ぐらい若返るかもしれないよ。これダウンタウン終わったら、32だけど20代前半になるかもしれない。え、だって石灰リフトって20歳若返る人とかいるんだよ。それはないとかじゃなくて、それがあるから石灰リフトってすごく、あの、すごい手術なんだって。それはないって、本当に、そうなの。もしかしてさ、私もくちゃくちゃがめちゃ口が閉まんないし、ごめんね、腐ってたらコントロールできないの。今日さ、全身麻酔のぼーっとしてる感が抜けなくってさ、朝配信切ったじゃん。もうタクシーないから電車乗るわって。で、電車私2回も乗り間違えて、そんなことないんだけど。あ、チカンありがとう。チカン、うん、ありがとう。間違えちゃってさ、もうめんどくさいと思って、あの、歩いて駅まで、歩いて病院まで来たわけよ。もう間違えて駅で降りて。大雨、韓国なんかすごいんだけど、なんかゲリラ豪雨、なんかもう雨がさ、こう降ってるわけよ。止んだり降ったり、
なんか今すごいよ韓国。台風来てんだ。いや傘差してるよもちろん。最近そう韓国の警報アラームめっちゃ鳴る。顔戻ったらどうなるのかね。顔戻ったら可愛くなるんだよ中村くん。どうなるのかね。楽しみやな。いやめっちゃ楽しみなんだけどどうなってんだろうな。今なら彼氏いませんよ。今のうちだよ。ダウンタイムは終わってすぐ可愛くなったらできちゃうから今のうちだよ。難しい。うん、今点滴してますね。なんか抗生物質と痛み止めなんかな、なんかやってるよ。なんか2つを同時にやってますね。ちょっとお腹いっぱいなんだけど、なんかさ多くね、でかくね、普通に考えて。でかいの。でっかいんだよ。うん、韓国って残す習性があるのかな。残してなんぼみたいな。それ中国だっけ。あ、韓国か。あ、中国、うん、あ、韓国もそうなんだ。あ、中国か。だからヒレもなんかバケツみたいなさ箱が来て、その中にクッパのスープが入っててさ、それとベッドで米と、まあ、いろいろ食べたんだけど、食べきったよ。めっちゃ苦しくってさ、量が多くって、なんでなの。さすがにお腹じゃん。
あのね、買ってきてくれてるみたい。まあ、私はだから急遽帰るから、早めに帰るから点滴私だけ多めにやってるらしい。あとは顔に異物が入ってたからちょっとその菌が増殖しないように。もういつ入れたとか覚えてない。なんかね、青い糸がいっぱい入ってたの。いつ入れたんだろう、あれ。フジルフはマスで取る、痛くないんだって。本当か分かんないと。帰ったらまた誰かの家に行くのって、帰ったらまた誰かの家に行くの、誰と勘違いしてるの。痛い。いや普通に痛いよ。痛いですよ普通に。てかさ、普通にこう考えて、この顔で男と遊べるわけなくない？無理でしょ。抱いてくれるならか。抱ける？どうなの？正直。無理かな、無理だと思うよ。ちなみに2ヶ月セックス禁止だから、運動2ヶ月禁止。うん、なんで禁止な、運動ダメ。まゆちゃん大好き、ありがとう。ぽっちゃんね、ぽちゃんなんかすごい最近応援してくれてありがとうね。いや、リエ行かないって。せめてお風呂入ってからじゃないと見えるから。これ全部あの消毒で固まった髪の毛、ガチで妖怪。ボードから落ちた真由太さん、そうですけど、そうだよ。シャワーはもうできるけど、あとのは土曜日。なんかね、なんとも言えない匂いだね。だそう、油臭いとかじゃなくて血まな臭い匂いがする。血となんかその消毒の匂いがすごい。なんかなんつうの、だから電車乗るとき本当申し訳なかったけど、今日たまたま空いてて、電車が満室じゃなくてよかったよ。さすがにもう明日以降は絶対に電車乗れない。明日以降はちゃんとタクシー呼ばないと。
もう無理だな、さすがに明日は油臭いと思う。点滴代とか所得、え、これも全部込みなんだよ、全部込み、込み込み。そう、だからそもそもが確かに100万以上して200万以下って高いなって思ったけど、いろいろトータル考えたら安いよね、ここまで大切にしてくれて。いや多分ね、いや私ここあのすごいね、そういうとこなんだよ。わかんないけど、私別だった。本当？で私はあのすぐ帰るからさ、あお飯ご飯とかついて、あのでもね、うん、入院しない人とする人いるらしい。例えば私は、まあ、切開リフトとネックリフト込みだから入院で、ネックリフトの方が大掛かりなんだって。でネックリフト単品でも入院だし、もっとすんじゃない、3、400万すんじゃん日本だと。ネックってだから首リフト、後ろを切開して後ろからグッて上に上げてるの、この首って、首リフト。すごい大掛かり。でもね、首とかもね、みんな気になってくるやつなってくるよね。私ってさ、なんか自分の顔しか見てないから鏡で、首とか興味なかったんだけど、首も結構取れたらしいよ。フィニッシュ、フィニッシュ、あ今日はフィニッシュです。うん、Thank you。 このあと予定はまだありますか？明日主治医に来てください。もう私はあれせよ、待って、もう私帰るってこと？あ、私は今から帰りますか？聞いてみて、聞いてみてみます。あ、おやすみだ。あ、あともうお腹いっぱい。あ、わかりました。いや、退院じゃなくってさ、なんか今日ね、朝から夜までいてもらえますねからねって言われててさ、もうこれフィニッシュだからもうやることがないわけ。あの点滴しに来たからさ、やっと曲げれる。
で私さ、なんでこんなに辛いの？本当だ。なんでこんなにいんの？暇なの？それとも私の顔がそんなすごいってこと？なんか、まあこの耳が、まあ切開したんだけど。今書いてもいいです。うん、明日主人に来てください。あ、ちょっと待って。この近くに洋服、あ、この近くに安い洋服売ってるところ、歩いて行けるところありますか？関南駅とか高速ターミナル駅、なんか、屋台とかでおばあちゃんが売ってそうな服。할머니가입을뭐지가안했잖아포장마차같은데할머니가입을수있는옷을파는데가있냐할머니가입을만한옷그포장마차같은할머니가입을만한옷그런걸파는데가있냐인가까운데제가가려는고의복은기나이대って言われてるの。でこっからボタンで開けるやつを着てってみんなに言われてる。じゃないと耳がちぎれちゃうんだって。耳たぶちぎれちゃうからこういうの着ないでって。だから急遽ちょっとねシャツを買わなきゃいけない。てか時間が時間だな。할머니컨셉인거아니면진짜할머니오신거야야세이耳たぶちぎれるって言われた。今それぐらい耳が傷ついてるって。うん、Thank you。あ、あんまりそうだね。OK。カミさん、明日は何時に来たらいいですか？10時です。あ、10時？あ、Thank you。 じゃあちょっと高速ターミナル行こうか。私トイレ行く。ちょっと山田くんごめん、ちょっと今出れない。トイレ行く。もう出ますこのホテル。
ターミナル行こう。タクシーで。でもしょうがないからさ。俺すごいこんなにね、お菓子とかくれたけど、でもあのこれはね、なんかね、食べ放題でさ、あのカウンセリングの時も出してくれたけどね。クック出すってどれ？いや、持ってったとこって私甘いの食べれないから。あ、でもね、これ美味しかったよ。これこういう見た目だからさ、あのせんべいかなって思って一番しょっぱそうなやつ見つけたんだけどさ、中がこれあれ なんつうのこれ、あのなんかさ、あれなんだっけ、このさクッキー、なんか締めっぽいクッキーなんだっけ。これ小学生の頃すごい大好きだったさ、カントリーマームさ。そう、これカントリーマームなんだよ。なんかこれは子供の頃好きだったから、あ、これ美味しいな。カントリーマーム好きでさ、オーブンで焼いて食べてた。子供の頃ね。名残でちょっと食べれるけど、もうそんな食べようとも思わないけどね。ね、マジでさ、後ろどうなってんの？ちょっとさ、写真撮ってもらおうか。だから本当に今ちょっと繊細だから、こういうのは着ないでくださいって。でそのボタンで、あの着れる服、それを着てくださいって命令されてるから、ちょっと高速ターミナルに行って買わないといけませんね。こういうのはダメですって怒られた。ありがとう。
しだろうか。いや、あの歯磨いてないけど、ちょっとリステリンしてるから。タクシー鳴らしてくれるかな、今思ったら。マスクとか帽子とかサングラスしちゃいけない。あ、いたいたいた。買いに行こうかな。いや、ビビるよね、血ついてるし。よく乗らせてくれたよね。確かに。で、こっからね、高速ターミナルめっちゃ近いんで。そう、ありがとう、ハート。あのね、帰り道でもあるんだ、高速ターミナル近い。 いや、今日がピークなんて。こっから引いてくるから。でも私さ、あの無加工なんだけどさ、言うと肌綺麗だよね。もっとなんかシミだらけかなって思ったけど、そんな気にすることなかったか。原型ないわ。てか、あ、なんか目の下も腫れてきたな。なんかほら、1ヶ月ぐらいかかるんじゃない。で、ちょっとあの、まあ、ボタンの服5着ぐらい買って帰る。でもてか普通に持って帰んない、捨てるし、なんなら荷物になっちゃうから。もうなんか300円とかで売ってるような、もうしょうもないやつでいいんだよ、手術の時用の、うん、使い捨てで。ダイソー、あー、ダイソーね、確かにね、なるほどね。なんかね、韓国のダイソーってなんか結構ね、こんなのも100円なのみたいなの結構多いんだよ。だからバズってんだよ、韓国のダイソー。その韓国に行ったらダイソー行ってみてみたいな、韓国の楽しいらしい。結構いろんなの100円で。ただダイソーはさ、配信できないから、そう、断念したんだけど。韓国のダイソー行列すごい、うん、なんかさ、口の中口内まみれかも。そんなことないか、うん、
え、てかさ、絶対腫れ引いてないよね。絶対顔でかくなってきてるよね、どんどん。なんでみんな引いてきたって言ってたの。もし止めなボスタロが死ぬ声よ、あにもサンガルが死ぬボス。ちょっと待って、なんて言ってんの、なんて言ってた今。ちょっと待って、あ、渋滞してんのかな。버스타러가시나요상가에가시나요버스에놀이니行きますか商店街に行きますか。아고속터미널에여옷을많이사입니다고속터미널에서양복을잔뜩삽니다상가상가쇼핑응쇼핑응地下ですよね。ん？あ、地下だよね。あ、地下鉄ですよね。地下鉄でしょ。うんうんうん。地下鉄なんか。違うんだって、タメ口っていうか敬語入れちゃうとなんかおかしくなっちゃうの、パパ語が。とりあえず、なんかさ、目がさ、こうめり込むじゃん。そうするとさ、まつげがさ、逆さまつげになって 目がゴロゴロするんだよね。チケットありがとう、うーちゃん。逆さになってさ、枯れてるから。ガッキーに似てる？穴がきゅい？言ってないけど、みんなが勝手にガッキーって言ってんじゃん。やばい、耳の中がマジでかゆい。私今までの整形の中で一番ブスなんじゃない、今回が。やっぱ最終形態だからさ、うん、パネルから出てきたみたい、かわいい。ういちゃんありがとう、チケット。うん、いや、おこういう大事は最終回だと思ってるよ今のところね。だけどもしかしたら宿毛トルコ編が待ってるかもしれない。でもさ、私思うの、整形していろんなとこ旅してめちゃくちゃ幸せじゃない。いろんなとこ行きながらさ、うん、カスタムしていってさ、めちゃでみんなと旅行行ってさ、うん、あ、チケットありがとう。ってないよ。
あと今回あの整形打つちょっと一瞬なりそうになったんだよ、あの花屋さんの攻撃で。もう死のうかなぐらいなったけど、あの なんとか乗り越えて今のところ整形打つは大丈夫。なんかね、整形の時って本当意味が分かんないことで病んだりするの。これね、全身麻酔とか静脈麻酔のせいなんだって。涙出ちゃったりとかさ、うん、あるよ。今回は泣いてない。毎回泣いてんだけどね。さんのポスプレなんかね、煉獄さんのさ、なんか転がず作ってくれた人いたよ。誰かもなんかさ、ちょっと待って、コラ画像でさ、もっとさ、もっと煉獄感欲しいけど、これはあんま煉獄さんっぽくないんだよね。あの、まだまだ煉獄さん、煉獄眉募集中です。よろしくお願いします。煉獄っぽいし顔。読むな読むな、うまい。今の方が似てるしね。髪の毛かな、なんか似てんの。いや、うえ、てか何、渋滞してんのかな、俺。早く帰りたいんだよ。今渋滞してますか。あとどれくらいで着きますか。5? オーブンオーブンってことは5 minutes? あ、5分?あー、オッケー。50分かと思ってビビった。近いよ。聞いてみよう。こんな怖い姿の私を乗らせてくれてありがとうございます。あ、待って、こんな怖い私をタクシーに乗せてくれてありがとうございます。ありがとうございます。あ、すごい、カムサムリだ、ね、笑ってる。カムサムリ、あ、女子、ね、優しいニッコで笑っていいよって。まあ普通だからね、これ韓国で。日本の方が冷たいかもね。日本だったら乗らせてくんないかもね。え、普通だって、あの中高生かなのなんか団体のなんか JK がいたんだよ。 3,4 人のね、私の顔見ても何も言わなかったし、それなみたいな顔してた。ああ、それねって。なんかね、
本当に振り向きもしないっていうか普通なんだよこっちだと。そう、あ、石灰リフトねみたいな顔してた。それだけ。いや、例えば男の子の小学生とかもダウンタイム中に会っても何も、小学生でさえね。もうこれ着替えちゃおうかな、試着室で着て。いや痛いよ普通に。あ、私さ飲み薬もらってない、いいのかな、病院から私飲み薬もらってないぞ。で明日の朝10時に行くでしょう。